します。はい、開始します。できるかな。今からじゃあ始めますか。いやいやいや、今中盤だからやっとで。いいですか？はい、この番組は役者タレントをしているひとみん。あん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 。はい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 。いきますよ。はい。進撃のみーちゃんさんから、うん、11時間待つならザギンに行きたい。まさにです。その方がいいです、絶対。そうですね。11時間待たない方がいいですよ。あ、ていうかさ、うん、今気づいた。あ、大丈夫か。今放送したばっかりだからか。うん、あの視聴者数が8人っていうのでびっくりした。びっくりしたね。うん、今までこんな一桁っていう見たことなかったから。そうね。うん、初期の頃ゼロじゃなかったっけ。それはわからない。多分誰も見てないのになんか俺らでなんかやってたんだ。探り探りやってるみたいな。ああ、あれは本当に初期でしょ。本当に初期ね。うん、一番最初ね、AKB ファンさんが、ね、うんうんうん、結構コメントくださってましたよね。ナチュミンさんとかも来なくなったね。あ、本当だ。あ、来た、サウロ兄さん。チクビーム。懐かしいな、なんか。相変わらずでございます。懐かしい感じがするね。相変わらずでございます。シュプリームさん、こんばんは、うん、ミッキー吉野です。遠くに聞き入り、コイン忘れてました。あ、やっぱそうなの？ありがとうございます。よかった。うん、あの聞き入って忘れてたならよかったです。嬉しいですね、うん、まだいいですね。ちょっと寂しくなっちゃったもはや自分たちでコインを投入するシステムがいいんじゃない。もうもうもう喋りながら。寂しいな。めっちゃ寂しい寂しいな。先週それしそうになったからね。ね、危うくねそう、身内で やる。身内でねあ、そういえば、うん、何、こう今日で、うん、テーマ仕事終わりじゃないですか。あ、そうなんですか。うん、ですよね。あ、来月から12月か。うん、そうですよね。あ、来週までありますよ。あ、来週まであるか。あ、そっかそっか、はい、じゃあ12月のテーマ考えた方がいいね。いやいや、その前に仕事についてのメールを、うん、あ、仕事、そっかそっか、今日のテーマ仕事か。そう、フリーじゃないんだね。読みましょう。もう今日途中から来る気なくしたから。なんでよもうそのままセガに行こうかなと思ってたから。やめとくれ。別にいいんだけどさ、一人でも。ほんと行ったね。いやでもサンチェスさん、ね、違う、いったらミキサーも一人だよ。いやいやいや、ミキサーはあ、キャプテンね、うん、キャプテンがやってくれるんで、はいはい、私一人でもいいけど、うん、多分あのドタバタリップの色を作ってるのはサンチェスさん。いや、そんなことないって。待ってくれてる人がいるから。ひとみんの乳首の色だよ色を作ってるのはおかしい読んでいいですか。はい、ですね、ひとみんさん、皆さんこんばんは。こんばんは。番組には初メール15番目の男ですよ。おー、チンチロリン、ありがとうございます。ポッポー、夏い。テーマ仕事、女性のガテン系はかっこいい、うん、昔はなんとなく線引きされてたさ。あ、自分は今自営業でアマクマハイハイ&ハイハイしているけど、うん、ダンプムッチャー女子、現場から作業服で出てくる女子、惚れてしまうな。あ、さすがに美人舞台女優のひとみんがペインターとは、うん、なかなかしかんだけどかっこいい、うんうん、惚れていいかしら。アンシェ、また。いや、ありがとうございます。アンはないね。ないですねペインターね、いいね。わあ、嬉しい、ありがとうございます。なんかツイートしてたけど。何を。なんかペイントの後カラオケに行けない的な。あはは、あえてそこ拾う。そこ拾うなんか寂しくなったんだけど俺ちょっと。嘘、そうなの。なんで誰か呼べばいいじゃん。違う違う、すっぴんさ、お風呂入った後だから。うん、すっぴんのまま気軽に呼べる人がいないから、うん、なんかほら彼氏とかいたら、うんうん、行けるけど一緒に、うんうん、一人なんですよ今、うん、ちょっと この時点でちょっと寂しいけど一人なんですよ、はいはい、なんか、うん、友達、女友達呼ぶにも、うん、なんかね、すっぴん見せられないんですよね。そんな顔変わるの。か、あの今ニキビがすごくて、うん、なんか現場、うん、ほぼ週4、5ぐらいで出てるんですよ今、うん、舞台も終わって、うん、あ、ロケとかある時は行くんですけど、うん、なんかやっぱりね、日に当たったりとか、うん、このヘルメットの紐とかで擦れてニキビができるのか、かぶれちゃうんだ。めっちゃ荒れてるんですよ、うんうん、だから今すっぴん見せられなくて。そう、見るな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 。そんな変わるんだ。変わる変わる。じゃあ誰かわからないぐらいか。そこまではならないねそこまではいかない。そこまではない。ひとみんってわかるけど。ひとみんってちょっとわかるんだそう、でも、あ、でも現場の女性は私憧れてた、うん、かっこいいよね、なんかね、うん、なんかいいなと思って、あの土木のね、作業してる人とか。なんかそのダンプのうんちゃんの女性で、はい、超綺麗な人いたわけ。あ、そう、沖縄に。そう、俺この人めっちゃファンでから。え、どこに。まあ、カデナ周辺なんだけど、うんうん、そこに来る人で、うん、めっちゃ綺麗な人いて。へぇ、本当に綺麗だった、あの人。え、名前ちょっと忘れちゃったんだけど。あ、
喋ったんだ。うん、喋った。いつもこの人と喋るのが楽しみで。すごい。声かける勇気もすごい。声かけるよ、全然。あ、でも、ペンキ屋の仲間内でも、うん、そういう話にはなる。身内に、うん、自分の友達に土木の仕事してて、うんうん、女でいるんだけど、うん、めっちゃ美人でっていう話をして、いいね、会ってみたいんですよ、この人に。いいね。で、こういう話聞いてたら、うん、沖縄県内でこういうガテン系の女子って、うん、あまり少ないって聞いたから。あんまり以上見ないよね。そう、うん、だからそういう飲み会っていうか交流会みたいなのしたいなって思って。あれ出してガテン女子写真集みたいな。あ、めっちゃいい。なんか良くない？めっちゃいい。なんかいいですね。良くないですか？いいこの仕事の現場での写真集とか、はい、仕事してて後半水着みたいな。あ、最高最高。水着な。後半は水着だよ。ガラッと変わるみたいな。いいね、いいね、いいんじゃない、これ。いいね。入り口はカレンダーとか。あ、いいっすね、いいっすね。いいね。欲しいわ、それ。なんか、なんていうのかな。この、結構さ、インスタとかで、うん、こういう、まあ、塗装女子とか、うん、そういうのを検索したときに、うん、もうユニフォームからちょっと肌を見せてる人とかいるんですよ。そうなの？うん。で、確かに可愛いし、うん、人気もあるんだろうけど、私正直今プロの現場に入ってみて、うんうん、なんかやっぱり男だらけの中で肌見せるのってめちゃくちゃ失礼だなって思って、うん、それは違うと思うね。そう、ごめんなさい、この人にこの肌見せてやってる人にアカウント名何ですか？ちょっとごめんなさい、あれだけど。アカウント名言っちゃえも。ダメダメ。ダメだよって。肌見せダメだよ。プロの現場でね。なんかそれって私は最初からそんな意識がなくて、別に女売りに行くわけじゃないじゃないですか。そうだよね。好きな仕事学びに行ってるわけだから、うんうん、最初の頃はさ、うん、ちょっと肌見えちゃった時あったんですよ、うんうん、上塗ってる時に、はいはい、その時にパッて見たらやっぱ目線に困ってる人たちがいたの。みんな見るよ俺は。あなたはずっと見る。俺はあなたは見るでしょ、うん、見えてるから見る。目線に困ってるから、あ、やっぱり気をつけないとなって思って、うんうん、でもこういう写真集とか撮る時に、うん、選ぶのはやっぱりちゃんと、うんうん、服、なんていうのかな、ユニフォームを着てる人、うんうん、私は選びたくて。それがいいよね、やっぱりね、うん、かっこいいじゃん、ギャップが、うん、普段との。このギャップの写真集いいんじゃない？いいよね。ね、あー、ちょっとやりたいな。やりたいやりたい。カメラマンとね、うん、内装の人とか、塗装とか、はい、まあ、ドカターでもいいし、うんうん、このトラックのうんちゃんとかね、うんうん、美人さんをいろんなところから集めて、出てガテン系女子の写真集を。あ、出てくれる人いるかな、ね、恥ずかしいっていう人いるかもしれないね。やっぱりいるよね、そういう人ね、うん、まずはやってる人を集めて、うんうん、その中から声かけようかな。交流会しましょうって最初はやって、うんうん、そっからちょっとずつ声かけて。だって募集、モデルしてって募集して自分から来る人、うん、なかなか、ね、来る人なかなかね、いないから。またガテン系って言ったらね、なかなかね。そうなんですよ。そういう感じじゃない気がするから。真面目にやってる人ほど行かないもんね、うん、だって水着いけますかとか言えないしね。言えない。いいですか、最後水着なんですけどみたいな。ちょっとギャップ売りにしてるんですけどみたいな。そう、まあ、水着まではいかなくても普段着とかに、うん、いや、水着がいい。お前が見たいだけだろ。水着ね、水着いいですよね。お前が見たいだけだろ。ほらほらほら、ギャラリーさんもね、このギャップを見たいんだよ。ハードルが高い。普段のこの職人気質の頑張ってる仕事から一気にガラッと変わって、うんうん、もう海で水着着てファーンっていうね。あ、この爽快感見たくない？このギャップたまんねえな。欲しい、俺買います。あ、ほんと？買います。作ったら買う？うん、買う買う。お、これは絶対やりたいな、うん、まあ、消防士さんのカレンダーが売れたようにですね。ありましたよね。あれも一応抜いてますからね。うん、そうですよね。はい、抜いてるってどういう？あ、抜いてる。あ、脱いで、あ、びっくりした。聞き取り方間違ったね、今。キャプテンやばと思った。あ、そういう趣味か。違います。ちょ、あれで僕抜いてますからみたいな。違います。怖いから。あ、シュプリームさん、シュプリームさん、ランジェリーもいいねって。あ、いいですね、ランジェリー、ね、よくない。ランジェリーは違う。ほら、機長さん、一粒で二度おいしい的な。そうそうそう。あ、そうなんだ。早くめくりたくなるよね、もう。どういう風に変わるんだろうっていう。どういうおっぱいしてんのかなみたいな。いいね。あ、そっかそっか。あ、進撃のめいちゃんさんもランジェリーも素敵よね。いや、さらみんな好きなんですよ、ランジェリーは。本当にそれは男が見たいだけだからね。見たいですよ。女性が見てもかっこいい、うん、憧れるっていうやつが作りたい。でも買うのは男性ですからね、ほぼほぼ。違うし、だるし、なしね。8割、いや9割男性と言っても過言ではない。じゃあどっちも作ろうかな。どっちも女性向けの向けも。カフェでティラミス食べてうふふみたいな。いや、そんなんじゃなくて。あ、そんなんじゃない。から脱いでるけどかっこいいやつがいい、うん、脱いでるけどかっこいいやつ、うん、おっぱいが超尖ってるとか。なんでよ。かっけーみたいな。おかしいでしょ。ドリルみたいみたいな。すごいこのおっぱいみたいな。これで作業しますね。そうそうそう。インパクト並みにいけますみたいな。ガーガーガー。
はつりとかいけます、そうそうそう、全然いけますみたいなめっちゃアホいいんじゃないね。あーいいね、うん、あ15番目の男さん、背中の鬼と、あ女性に、うんね、背中の、うん、たくましい背中の女性とかかっこいいですね。かっこいいね。いいですね、うん、脱ぐとなぞりたくなるね。あーすーとその筋肉をね、わかりますわかります、ツツツーっていいないいね、かっこいいな、なぞりカフェとかいいかもしれないね。なぞりカフェ女性の背中の筋肉を指でなぞりながらコーヒーが飲めますカフェみたいないやよくないですか、風営法かかりそうですねなぞるだけですからね、純粋に筋肉を楽しむみたいな、触るだけ触るだけ、それさあのあれでも最終的に触るだけじゃみたいな話になるの、うん、いやいやそこは多分筋肉が好きな人は本当に筋肉だけを見に来てるから、うん、そういう変な気はないと思う全然ないと思うまあまあ作ったらいいんじゃないですか、トッピングで二の腕もいかがでしょうかみたいなあいいですね、ちょっと上腕二頭筋もいっとこうかしらみたいな追加料金ですみたいな、あーオプションはなんたらかんたらみたいなね、最後おっぱいに行くっていうねやっぱ行くんだ風俗やしも結局風俗やしもうですよな、あら、キャバクラに行ったらできるよって確かに、はい、サウロ兄さん、ダメですからね、サウロ兄さんから今日のテーマは裸かな、そうです、裸なんですよ今日のテーマは裸です、じゃあ仕事です、仕事です、仕事すごいかけ離れてるよ ね、 ね、相変わらずね、いやいや、結構盛り上がってるけど曲何も紹介してないやん、はい、曲は何の曲、曲流しますか、流します、うん、葉っぱ隊とか流さんだよ、一応用意はしてますよ葉っぱ隊いや、仕事にちなんだ曲を考えてたんで、はい、やっぱこの曲は流さないといけないんじゃないかなと思って準備しました、すがしかおさんで、はい、プログレス、最高、ちなみにアコースティックバージョンです、お、いいですね、いいですね、ありがとうございます、ありがとうございます、でもこれ夜流したら別の意味になります、え、何すか何すか、ではまず、はい、チーズ、先ほどの FEC のFEC の番組ではちょっと流れがあるんですよ、あ、そうなんですか、この曲を流すとき、うん、そうなんですか、何かの振りでこの曲が流れるみたいな感じなんですか、はい、ある芸人さんがすごいプロフェッショナルだということで、うん、はい、俺はプロの女しか抱かない、うん、だからその話が出るたびに必ずこの曲が流れる、これが流れるもうプロの人としかそういうことはやらない、やらないと、なるほど、素人とはやらねえぞと、やらねえぞと、はい、そこはどこで見極めてんのかなそのお店のね、女の子紹介の欄だけでもみんなプロとは限らないさどれぐらい働いてるかとか、ああ技術は分からないわけさ、ああ入りたての子はやっぱりあるよね、素人に近い、やっぱ素人に近いから、でも入りたての子が人気だったりするんでしょ、いやそうとも限らないですよ、そうなんだ、うん、不動の1位とか言いますから、揺るがない1位とか、あ、なるほど、まあ、中にはもうずっとそのサイト見てて、あ、長年この子いるなみたいな、うん、2、3年ずっと働いてるけどもそろそろインターネットかって行くのもありかもしれないね、うん、分からないですけど俺は完全に好みで行きますけど技術がどうこうとかじゃなくて、まあ、好みで、やばいね、今日視聴率大丈夫かな大丈夫少ないけどいつも以上、やっぱ裸のテーマに変えるか、ダメちょっと仕事って真面目だからじゃないのですかね、うん、ドラのワイヤーかぶりみたいな何それ、顔、何のこと、あ、これね、顔の肌荒れみたいなワイヤーかぶれてあるの、例えよ、あ、汗、そっか、ブラジャー洗ってたらその汗かいてかぶれて、ブラジャーって一回つけたら洗うのか、いや、一回ごとにはさすがに難しいけど、4日起きとか、そう、冬場はそうだね、そうなの、うん、毎回洗わないんだ、毎回は難しい、いっぱい持てたらいいけど、ちょっと酸っぱって思ったら洗うとか、酸っぱってまで行ったらちょっと洗っても無理だと怖いな、うん、きついと思う、でブラジャーやっぱり汗が溜まりやすいから、うん、臭くなるなってから洗ったらもうダメだろてか、なんでブラジャーの話をだからよ12月のテーマは夜景イルミネーションってどんな、夜景イルミネーション、あ、青缶しか出てこないけど、やめろ夜景イルミネーション、青缶みたいな絶対言うと思ったあ、それもいいですね、夜景か、夜景か、ちょっとまずそれ夜景っすね、おおあれおって報道のキャプテンが言ったことに意味があるニヤニヤしながら言ってた、ね、これバラさないても何もならなかったのにシーンってなってじゃあバラさん
場合はニヤニヤがちょっとダメ、うん、なんかもう自分でね自己満しちゃってるからね。そうなのよ、ね、もうあれみたい。なみなみダメだ、言えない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 な。バナさんゲストに来てくれないかな久しぶりにね。バナさん普通に喋ってたらいいんだけどな、仕事はめちゃくちゃ信頼できるし。バナさん待ってますよ、いつでも遊びに来てくださいよ。信頼できる人なんだけど、下ネタの話になるともう途端に気持ち悪くなるなんか今上にドタバタの忘年会やってほしいだったね。どこに醤油ことって書いてある、吉国さんよく言ってたさ、バナさんが。あー醤油こと、あれは本当に猫でしたねコーラ出してコラーみたいな。はい、もうしょうがない、しょうもない、しょうもない、しょうもないやつをね。珍しい、キャンさんもダジャレかけるんだ。たまにね、珍しい時に言うとおってなるんですよね、やっぱり。確かにね、うん、いや僕結構大好きですよ。あ、マジですか。あの心の師匠が学生時代にいました。はい、ギャグの、あの満島ひかりさんのお母さんが、へえ、すごいダジャレ好きだったんです。そうなんだ。そうなんだ。知り合いなんですか。やっぱ担任の先生でした。担任は、え、あ、担任の方びっくりした、おかしいでしょ。満島ひかりさんめっちゃ好き。俺もじゃあ俺の方が好きだから私いやいやいや、それはもう俺が絶対言うぞ。俺フォルダー5の時は大好きだから。お母さんめっちゃそっくりっすよ。マジっすか。めっちゃそっくり。お母さんでもいいっす。全然お母さんでもいいっす。ちなみに今年定年退職だそうです。わお、あ、そうなんですね。でもそう見えないです、ね、まあ経験としてね。いや、もうだって綺麗なのを見てしまったね。なんかああいうさ、アーチのある女優さんになりたい。素敵だよな。素敵だよね、うん、では BGM 超好きなんだけど。模様もやもやし、どういうことだ。はい、お聴きいただいた曲は、すがしかおでプログレスピアノバージョンでした。はい、ありがとうございます。いいですね、いい曲でしたね、はい、もうね、もういいよね、さっきの話は。何何何の話？スケベーな話をね。あ、全然いいよ、サウロさんからヤナスケテスケベーターやって来てたから一人も含まれてるから、ね、戻しましょうメールいきますか。合わせてんだよ。はい、お願いします。はい、白石麻衣さん、ブラマヨ小杉じゃない方の人、トテイホモヤスさん変態ガジェッターさん、こんばんは。リップネーム今夜が山田ですシプリムさんね、もうなんとなくわかるよねありがとうございます。ポッポーポッポー、いや今朝の東京の気温一桁台。え、嘘、超寒いじゃん。もうこう冷え込むと股の下にぶら下がるあいつは安定感のぬくもりでついつい手があー、そういう意味か。こう冷え込むと股の下にぶら下がるあいつは安定感のぬくもりでついつい手がなんで2回読むの大事なことなんで大事だからね、分かってほしいから。ああ分かるよ1回で。さて今月のおテーマ、はい、お仕事について、はい、まあ以前していた京都の職場での話になるけど、はい、担当柄、うん、大企業の偉いさんや芸能人、政治家に会うこともあり、え、今話題の桜田オリンピック担当大臣や菅官房長官にも数年前も執務室で会ったことあるよ。執務室で会ったことあるよ。そこ別に言い直さなくていいと思う。でも一番忘れられないのは、うん、平成19年に京都を行幸啓された時に短時間だけど案内の一員としてお手伝いしたことかな。行幸啓って何ですか。わからないです。わからないです。何ですか。難しい言葉が。早く調べ、Google 調べて。行幸啓されて、行幸啓。ちょっと待って、今速度制限で見れない。おい、使えねえな、おい。行幸啓。お手伝いしたことかな。あの時は緊張したし、両陛下の慈愛あふれるお姿には感動したね。そうか、平成も半年足らずなんだね。何これ、案内する仕事のことを行幸啓っていうのかな。ね。なんだろう、陛下に会ったこともあるってすごいね。すごい。あ、真面目な話になっちゃったね。では一句。秋深し、隣はエッチをする人ぞ、バー一節。なんで今ちょっと行幸啓さ検索するので。秋深し、隣はエッチをする人ぞ。いや、聞かなければかった。どこにいたのかね。どこでこれを聞いたのこれを。すげえな、どんな仕事したんだろうね。ね、すごい。やっぱすごいね。シプリムさんすごいの。いろんなこと多分やってた人なんだよ。ですね、やっぱりだってエロ川柳でもすごかったじゃないですか、うん、なんか
頭の良さがもう、ね、格別すぎます。格別だよね、はい、行光景が未だにわからない。行光景出た、行光景、行光景、行光景、あ出た出た、皇太子外出を行景巡景といい、うん、これなんと行光景巡光景という読めてないじゃん。単に行景といった場合は天皇と皇后が一緒に外出することを指す場合が多い。平行光景巡光景や、十八光景、うまいうまいうまい。そうなんだ、すごいじゃん。じゃあ行光は天皇が外出されることって天皇の外出ってことね、うん、それを超丁寧に言ったら行光景って言うんだね。行光景が、うん、すみません勉強になりました。一緒に外出することか、行光景って言うんだね、うん、すごいね。何やってたのシュプリームさんで。行光景するぐらいのあれでしょ。すごいですね。行光景の職種があるのかな。あ SP、 SP ではないでしょなんだっけ SP って、あの守るやつ、ガードする人、うん、ガードマン。すごいね、案内の一員としてお手伝いしたこと。へー、かっこいい。超すごい仕事してるじゃん。もう何も俺喋れないはずも陛下ともね、多分失礼に値するからも。何を喋ったりか分かんない。会釈ぐらいしかできないはず本当に。33歳おこんにちはぐらいしか言えないな多分。おがついたら危ないもんねそうだね、うん、すぐ下ネタにかかるね。もう何もこっから言いたくない本当に失礼だからダメだよ、はい、いつもありがとうございます。ありがとうございます。待って、もうね、こんな時間が来てしまいました。は嘘でしょ。はい、エンディングの時間も行かないといけない。バイ、はい、まだまだまだ CM の、ねね、あとはエンディングで早っ。ああ唇が乾燥して力が出ないでやろう。ああどうしようどうしよう、ひとみくるよそい。これはトタルタリップだよ。すげえな、行景、行光景。すごいですね。うん。なんかかっちょいい。ね。こんな人いるんだね。知らなかったわ。勉強不足ですね、だいぶ僕たちね。本当ですね。なんか知らない言葉が多い、うん。社会人最初の仕事はプールの監視員だからね。プールなんですか？プールの監視員をしましょうか。あ、でもあれも結構憧れの仕事。みんなの仕事の話も聞きたいね。あ、そうですね。残りでいけるかな？無理来週しましょう。来週来週お仕事の話をしますか。なんか仕事して変わったこととか、なんか意識が変わったこととか、うんうん、なんかあったりします。あそういうのね、めっちゃある、うん、そういうの聞きたい。とってもあります、ね、ちょっと来週その話募集しようかな。あいいかもね、うん、あ超言いたいこともある。いいこともある。いいこと言いたいことがある。サオロニさん、難しいこと考えないで人生楽しくいこうで超ハピネス。どうした？なんか考えてたかな今。超ハピネスだろ。シュプリームさんのお仕事とプライベートでのギャップがすごい。ね、すごいね、うん。本当にすごいね。難しいこと考えないで人生楽しくいこうぜ。そうだよね。楽しまないとね。ですね。うん、そうだよ。サッチさん楽しんでるもんね。俺らとどうにかもう楽しむしかないやん。うん、人生一回なんだから。私も楽しい今。人生4回ありますって言ったらちょっとねちょっとあれかもしれないけど、1回しかないってなったら、うん、やっぱり楽しむしかないからね。そうですね、うん、どうせ死ぬしと思ったら ね、なんか落ち込むは別に落ち込むけど、うん、なんかね、どうせ死ぬしと思ったらそこまで精神やるぐらいにならない、ならなくなった。ちゃんと死にたいね一番。あちゃんとみんなの顔見て笑いながら、うん、じゃあ行ってくるよぐらいの。あいいね。何か言いかけとかは嫌だよあ、じゃあ、あ、じゃあチーンみたいなドタ、あ、バタ、あ、リップ、あアリム声入っちゃったな。アリュってあ、エンディングですよ。早かったですね。早いね。なんだかんだ何の話したかな、もうよくわかんないけど、はい、今週もたくさんのメールやコメントありがとうございました。ありがとうございました。来週も引き続きメッセージテーマは仕事です、うん、ラストですね。ラストですね。来週でちゃんとしましょうか。来週は、うん、お仕事の話をしましょうね。来週ちょっと皆さんにちょっと聞きたいことがあって、うん、なんだい？なんかあの仕事をして変わったこと、うん、意識が変わったこととか、うん、なんかそういうの聞いてみたいなと思って。聞いてみたいね、うん、私もペンキ屋始めて、うん、いろいろと変化があったりしたんで、うん、
あの、ま、もうすごく楽しくなったし、うん、そういう話を聞きたい。みんながどんな風に仕事に向かってやってるのかとか、はい、ぜひぜひ募集してます。数時間かけて約30分でエンディングのサンチェスさん、シプリンさん、確かにね本当だね本当に確かに、もうこの後すぐ帰るんだもんね。そうなんだよ、帰りはスイスイじゃない、帰りは多分スイスイかもしれない、ね、何だったんだろうね。ね、うん、なになになに、ちょっと飲め、口つけた喉乾いたからちょっと飲もうかなって、アップルティー、私のアップルティー時間ないのにこんなんで時間使わんで、ちょっとアップルティー飲みたいなと思って、ちょ今唇触れたよね、ストローに、ね、あのメールアドレス、ストローに触れたよね、うるさいうるさいうるさい、メールアドレス、ドタバタリップ、あ、間違えた、ドタバタ797 atmac@gmail.com です、はい、たくさんのメッセージお待ちしてます、はい、よろしくお願いします。あ、飲みたかったな、告知もできないし、飲みたかったな、俺にもくださいってサロニーさんあげますよ今4年やって初めてかあの口つきおったからね。そうなのいつも手前で止めてくれるのに、別にこんなのね気にする人いないですよね、そんないやいやいや、ストローだから、いやいや別に恥ずかしい、別に口移しでやったわけじゃないしねストローに口つけたぐらいでごちゃごちゃ言いやがって一口ね、一回ちょうだいぐらいのノリだからOK 出してないし、出してないけど、もう4年も一緒にいるんだから、みんな、あーもうびっくりしたなストローで逆噴射してないって人に、してないですよ、もう飲めない、もう奪うの早かったっすね。いやもうもちろんさ、いやまあまあまあ終わるよ今週も、液体がツーッと上がってくるときにお届けしたのはひとみんとサンチェスとキャプテンでした。はい、来週もお会いしましょう。関節キス、バイセッツ、関節キス、残り1分ぐらいまたまたした、お見事です、もうでも飲めなかったっすからね液体がツーッと上がったら奪われるツーッて、もう柔道ガムの男さんが恋の予感って、違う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 、やばいな、小学生でしょ小学生ぐらいの恋愛経験しかない人たちが一応私あのさ、この辺ちょっと恥ずかしくなる人だから、なんでなんで、なんか自分のスプーンとかも人に使わすの恥ずかしい。そうなの、うん、全然気にならない。でも使われたら、あ、嫌じゃないんだって嬉しいけど、うん、俺誰のでも使える、全然使えるお疲れ様です、ありがとうございました、どうぞどうぞ入ってください、渋滞しますか、よっ、あ、疲れた、お疲れ様です、なんか今日喋っためっちゃ、こっちで今、うささんそれで、あっちさん妊娠したなってよ、あの、タイマッサージした曲がり方ありがとうございました、ゆみさん、はい、すいません、メール一斉で印刷しましょう、一部しかない